にちは、腕時計の沼人 SJ です。さあ今回は皆様一度は聞いたことがあるかもしれないニバダのご紹介です。なんとスイスメイド、つまり 60% 以上の製造コストをスイスで費やしているということになります。チャンネルでは新しいメーカーをご紹介するのも一つのミッションとなっています。早速レビューへ参りましょう。レッツゴー。メーカー概要です。写真とともに、1926年にスイスのグレンヘンで始まったニバダグレンヘン、グレンヘンはビールのすぐ隣町ですね。そして1950年代60年代に伝説的なアンタークティックなどのコレクションが革新的で有名だったブランドです。そしてほぼ1世紀後の今日、当時のニバダを作った遺産とデザインを生き返らせることを目標にニバダを再開しましたとなっています。まあ、こういう掘り起こし型のビジネスモデルも多いですよね。 This program is brought to you by ニバダグレンヘン。箱類、外箱がブラックですね。ニバダグレンヘンとありますね。そしてスリーブがあって、本体の内箱ですね。これちょっと見てみましょう。内箱はこのような感じですね。まあ 15×10 ぐらいですかね、弱ぐらいです。そしてこのようにキューッとするとこんなになってますね。このタグになりますね。これなぜか、金属ですね。アンベルです。3、2、1、じゃん。うわー、かっこよくないですか。非常にクールですよね。そしてモデル名ですが、スーパーアンタークティック369ブラックになりますね。まあ、スーパーアンタークティック直訳するとスーパー南極になります。お値段はアメリカドルで845ドルになりますね。日本円で換算してみてください。詳しく迫りましょう。こちらは当時を再現しながらも性能は現代にアップデート。風防はサファイアクリスタル with AR コーティング付きですね。そしてキャリバーはスイスのソプロット製自動巻きキャリバー、ソプロット P024 となります。そしてネジ込み式のクラウンで、防水性能は 10ATM を実現です。10気圧防水です。こちらウェブは英語なんですけれども、読み解いていきますとね、ダイヤルにはマットブラック、トロピカルがあると。そしてダイヤルと針にエイジング効果が追加されていますと。そしてこのモデルですね、はエイジング加工なしですね。まあえてちょっと先取りしまして加工なしの組み合わせをチョイスしてみました。そのままサイズ感いきましょう。まず横幅ワイドは 38mm ちょうどになりますね。いやー、サイズ感良いですね。そして縦のラグトゥラグトゥラグ、これ 45.0 ちょうどですね。そして厚みがまあ薄いですね。 11.8mm ですよ。このグニャッとボックスサファイアになっていますけれども、これを含んで 11.8 ですから相当に薄いです。はい、本体はもう 11mm 以下ということになりますね。そしてラグウィズ、この革ベルトの幅は 20mm となっています。装着しやすいですね。付け替えしやすい。裏蓋回りますと、ケースバッグには伝説的なゴールドのメダリオンがありますね。美しく光って、すごくね、目がやられるぐらい光りますねそしてスイスメイドと書かれていますね。続いていきましょう。これクイックリリースになってますよね。見にくいですかね、大丈夫かな。はい、ですのでこのようにピチッとするとすぐ取れると、こんな感じですね。レザーはこのようにシンプルですが、レーシングタイプですね。ニバダグレンヘンと書いています。でパンチングレザーですよね。左側にはイタリアンレザーと入ってますね。そして表側はこのような素材ですね。トラジショナルな感じがいたしますね。レザーの厚みこのぐらいですね。ちょうどいい厚みですね。ですから要は馴染みやすいと、こんな感じですね。いいですね。うん、これだとすぐ馴染む感じが想像できますね。そしてピンバックルの美女ですね。有感が2つあって、1つは固定式となっています。裏側は綺麗に、おお、なるほど、 2.8 倍までドッとアップしまして、つまりですね、これクオリティがすごく高くて、アップに耐えられますね。いやー、このクオリティの高さ、まあさすが845ドルですか。日本円で換算すると148円で、12万5000円となっています。12万5000円でこのクオリティですよ。すごいですね。ダイヤル、まずマットブラックですね。これはコンベックスになってるのかな、ちょっと分かりにくいですね、画面上だと。今肉眼でギュッと見てみましたら、ダイヤルはフラットですね。そしてこの369、やっぱりこの数字ですよね。初期のエクスプローラーにも見られるような、フォントで、うん、まあ、割とこうまん丸っこい感じですよね。コロンとした感じ。
短身特徴的ですよね。そして長身もこの先端部分は2つに分かれていますね、ルミが。そして三角の12時のインデックスとアプライドされています。このあたりは本当にそうですね、その当時の流行を追っている感じしますよね。そして現代に蘇らせたと。上にロゴでニバダオートマティックとありまして、下に、スーパーアンタークティック、スーパー南極ですよね。また、日本どこかにありそうな名前のスーパー。そして、25ルビーズと書いてありますね、25席ということです。一番下にスイスメイドときちんと入ってますね。これ安心ですよね、まあ、スイスメイド、どちら安心のスタンプみたいなところありますね。シェイプですけれども、ケースシェイプですね。横から見るとこのようになっています。少しラグがギュッと下がっていますので、まあ装着感良さそうですね。でサイドはサテンですね、そしてまあ基本的にサテンが多用されていますが、目に見える部分、例えばこのラグの先端であったり、このあたりですね、こういうところミラーですね。そして、ベゼルもミラーポリッシュでしっかりと磨かれているタイプになりますね。ちょっとグニャッとしていますよね、このあたり、こういう、良いですね。そして今ずっとブルーにこう光っていますよね。これが AR コーティングですね、これはどうでしょう、表面表側もついていますね。表 AR もついています。んで内側はちょっと分かりませんね。逆にマットブラックなのでまるで反射がないと。そういう意味では非常に視認性が良いですよね、コールショットも楽しみですね。それから操作性いくんですが、これまずオニオンクラウンですね、玉ねぎリューズですよ。それを 1,2,3,4,5 7回で開放ですね。10ケース防水です。そして、1つ引っ張るともうすでにハックされて、このように1、おお、これはクオリティ高いな。操作感が良いですね。なんかこうズレ感みたいなのはないですね。ピタッと決まる。ですからギューッと、はい、55分みたいな感じでパチンと、接続感も良いですね。そしてねじ込んでおきましょう。これがねじ込みがですね、結構しっかりしていて、キュッキュッキュッと、この辺りに安心感を感じますね。しっかりねじ込まれますね大丈夫なのっていうぐらい。タイムグラフです。いやー落ち着いてますね。今じっくり見ていましたら、だいたいプラス6秒からプラス10秒の範囲ですね。このようになります。328度振りかく、いやパワフルですね。トルク太いです。ビートエラーゼロになってますね今、そして 28,800 振動の、4Hz 8振動ですねのハイビートです。そしてパワーリザーブは38時間となっています。このソプロッドキャリバー、やっぱり基本的に性能が良いですね。そして、装着精度も気になりますので、時間がありましたらちょっと精度マラソンしてみたいと思いますね。頑張ります。リストショットです。と18センチの手首周りで、直径が6センチになりますね。ここがこのように映ります。非常に、まあ、ぴったりですね。幅が38ミリ、縦ラグトゥラグが45ミリ、厚みが 11.8 ですからね。そしてこれは 11.8 というのはこのダブルドームサファイアを含んでの 11.8 ですから、やっぱり薄いですね。そしてこの綿棒くん間はどうでしょう、 90% ぐらいですね。うん、程よいこうピッ、まあ寄り添い感ありますよね。いいですね。そして今これレザーベルトですけれども、レザーベルトにしても全く違和感なく上品に決まっていますね。これやっぱり上品ですね、基本的に。そしてまあ要は、クオリティの高いフィールドウォッチ、そういうイメージです。ですからこれをナトーベルトに変えるとまた全く違う表情、ラバーベルトもありますよね。そんな感じがします。そして20ミリの、ラグ幅から16ミリまでテーパードします。そして微調に続くと、で18センチでこのぐらい余る感じですね。いやどうでしょうかね、これ結構オンオフ両方使えてしまうような、そういう、バーサティリティ感がありますね。バーサタイルな感じ。いやー汎用すごいですよ。万能に使える感じ。このなんて言いますかね、ケースはシルバーなんですが、あまりシルバーっぽく映らないですね。シルバーってのはシルバー色ですね、色、ステンレススティールですけれども、いやー良いな、これは気に入った。コールギショットいきましょう。
どうでしょう。うわー、いや軽くないですか。すごいな。これですね、右側の SBDC101 ですね。まあ、世界的にもすごく非常に明るい塗料ですね。ルミブライト。スーパールミノバー。もちろん根元ですけれども、クオリティが違いますね。わずかに落ちますが、そうですね。右を100とすると、左のニバダは、90% ぐらいですかね。はい。まあ、それでも、まあ、画面上ご覧になれるように、全然問題ないですね。そして光り方も、数字の光り方も非常に綺麗。大丈夫ですね。OK です。秒針は光らないタイプになってますね。マイソースです。いかがだったでしょうか。いや、これ素晴らしいですね。クオリティとても高いですね。ですから、この細部の高級感がすごいので、800ドル台ですよね。12万5千円。いやいや、見えないですよ。まあ25万円から30と言っても全く、差し支えない。外装の仕上げすごいですね。そしてまあそうですね、ムーブメントは38時間のソプロットですけれども、なかなか良いですから、精度マラソンしてみましょうかね。もうこれすごく気に入ってしまったので、もう腕につけたままマイソーツに突入していますが、このぐにゃり具合、ダブルドームでのぐにゃり具合、噛むな。もうすごく、味わいがありますよね。そしてこれヴィンテージタイプの、いわゆるエイジドルミナスも選べますが、これはノーエイジのタイプですね。すっきりしていますよね。このダイヤルの、まあ、デザイン文法というのは本当にロレックスエクスプローラーにそっくりですよね。昔のバージョンですね。ただ、そっくりさんに見せてないのがすごいですね。やっぱりそれはこのシェイプ、ラグのあたりのシェイプであったりとかで非常に綺麗に収めていると。そしてダブルドームサファイア。これが非常に綺麗ですね。このクラリティがすごいですよ。まあ、マイソーツなので、もうそのあたりはいいんですけれども、すごいな。こう、やっぱりさすがマイクロブランドというのは、コストの費用、そして販売価格、割とやっぱり良心的に設定されているなという印象強いですね。その分応援したくなる新しいブランド、やっぱりいろいろご紹介したいものですね。皆様どうだったでしょうか。これぜひちょっとウェブ訪れてみてください。まあ、英語ですけども、翻訳ボタン押せば大丈夫ですよね。はい、そんな感じです。ということで、今回はニバダグレン編からスーパーアンタークティック369というモデルについてお届けしました。これ、忘れてました。グッド評価とか、チャンネル登録、ナイスパ、ぜひぜひお願いします。もしよろしければ、お願いします。ではでは次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。